シベ族は、中華人民共和国に居住する、ツングース系の少数民族。ヌルハチが、その支配する土地を満州と名乗った、当時の女神族の一種族である、シベ部を起源とする人々。シボ族という金表記も広く用いられている。もともとうちモンゴル自治区北部のフルンボイル支配ラルに、ある、失意産を厳重地とする、チュルク系あるいは、モンゴル系とされる戦費。 失意の一種族で次第に女神化したと伝えられる。遼寧省の信用、貝原、義県、北鎮、新民、大鳥城などのほか、新疆をウイグル自治区のイリハザク自治州、チャプチャルシベ自治県、及びイリガー流域のコルガス県、トックズタラ県にも集中し、その他吉林省の付与ゼ全ゴルロスモンゴル族自治県、北京などにも散在する。2000年の人口調査では、 シベ族人口は188,824人で、中華人民共和国政府が公認する56の民族の中では31番目に多い。満州に住むシベ族は、漢文とモンゴル文を使うが、新疆に住むシベ族は、アルタイ語族の満州語に属するシベ語を話し、満州文字を改良したシベ文字を使用する。東古の一派であった大公安令一体に、 住居していた戦費は4世紀の五個十六国時代の頃、両島や河北に南下島園や北義などを建国した。だが、他の戦費の一派は依然として、のんちゃんから待つ花一帯に残り、本来の州族を保っていた。これが、しべ族の前身とする。1593年、しべ族は、ヌルハチの満州軍に征服され、モンゴル八旗や満州八旗に編入された。 その後、新軍の中国征服に従軍し、雲南や新疆など中国各地に駐屯するようになった。特に1764年の乾隆帝の時代には1016人の渋族兵士が新疆返境守備を命じられ、満州から移住しており、これに家族や親戚数千人も同行した。これが新疆の渋族の起源である。満州民族が 満州語を喪失した現在、新疆のシベ族は、満州語を話し、満州文字を読む数少ない民族となっている。シベ族の Y 戦色体ハプログループは、C2 が26.8%、O2 が26.8%、N が17.1%である。ありがとうございます。